気を取り直して煙少ないきれいやってみます。お、日本やん。二刀流。つかない。お、なるほどなるほど。二刀流。線香花火のキーバージョン。何これ何これ。ちょっと春。気をつけて。何これ僕の緑やねんけど。あ、ここに緑って書いてあったねこれ。あ、これ緑の花火。お、落ちた。緑やねんけどめっちゃ綺麗。綺麗ね。緑の線香花火ね。綺麗な。でもこっちの方が短い。これかな、緑の線香花火。違う、普通の線香花火。一緒につく。綺麗な線香花火。お、緑の線香花火。こっちは赤っぽい。赤と緑。2つ一気。お、落ちた。贅沢やな。結構な。45度にするといいとか。いいとかどうかは知りません。あ、やばい。またフローズクがやばい。線香花火のちょっとそのビニールのせて。もうない？あと線花だけ？線香花火ね。線花やるか。そうね。ここで。線香花火って何本あるのかな。でも大量ね。大きい花火は綺麗けど、なんかほぼ煙見てるみたいな感じがしなくもない。次はこれ。見てよ。本当だ。線香花火16本入り。多いな。これめっちゃ綺麗やつやん。めっちゃでかくなるやつじゃない。取りにくいしかも。見て。無理とかない。忙しい。見てよ、めっちゃ綺麗やん。ちょっと今忙しいので無理です。あ、ヤモリが鳴いてます。ヤモリって初めて知った。そうね。落ちてんねん。線香花火スタート。最悪最低やね。いい感じ。最初はチカチカの朝に20歳ぐらいの感じで、30代、40代、50代、60代、70代、10代で30代、80代。最近長生きやからな。85歳。あ、落ちた。85歳で落ちた。30代。間違えた。50代。あれどっち？60代。違った反対につけちゃった。70代。80代。人生のよ。90代で90代になる直前。80歳ぐらいで欲しいの。まあ一般的な感じね。平均寿命もそんなもんじゃない？綺麗な。ちょっとなんか虫来た。やっぱり線香花火が一番綺麗だな。このチカチカした柳みたいなところか。風情があるな。落ちた。10歳。10歳。15歳。で、20歳。25。30
30、40、50。ちょっと音も楽しもう。ちょっとこの線香花火をチカチカ言う。70。なんかすっごい綺麗これ。この繊細なちっちゃい感じもまた綺麗。あ、落ちた。やっぱ最後ちょっと落ちちゃうんだよね。次まだまだあります。虫に当てたらさ、火にかけて走り回ってんねんけど。それはあかんな。虫がかわいそうや。だってやってたよ。やっぱゴキブリやからな。ちょっと本当に周りに明かりがなく真っ暗なので、あ、落ちた。線香花火が映えます。次違うやつやってみよう。何かないかな。あ、こんなとこね。黄色のロケット。これあって。オッケー。線香花火ってほとんど一緒やね。線香花火だからな。そうじゃないの。一緒やろ。線香花火って名前やねん。けれども待ってんのもあれなんで次。僕に開けさせるとかなしや。そうそう、線香花火も45度の角度で持つといいとか悪いとか。綺麗だな。iPhone めっちゃ綺麗でしょ。だけどる。ちょっといいんじゃない。見てよ。では今45度で持っていますが落ちないです。チカチカなって最後が綺麗。めっちゃ綺麗。ヤシの木みたい。はあ。もうちょっと頑張れ。すごい思った以上に長い。すごい45度すごいいいかも。やばい、手のそばまで来た。おー、これで終わりです。